毎日日本語を勉強しています。白い靴下を買いました。これは大切なものです。この喫茶店でよくコーヒーを飲みます。机の上に鉛筆が5本あります。私の部屋は明るいです。上着を脱ぎました。毎朝電車に乗ります。外に男が3人います。全部で6700円です。